我装备一下巨能吧。 刀，好的，来，开始，开庭。这个每天都讲了，这已经很熟了。始めればいいんだけどさ、僕は事件の流れをちゃんと把握できてないんだよね。ほら。 ずっと寝てたからさ。こいつ、おみんざいちゃん。はぁ、くしたところで、どうせ引っかき回すだけだろ？いや、ずらいちゃん、ちょいは。こまえだだけじゃねえぞ。おめえはいいよ。どうせ、たぶんからっぽだし。頭からっぽ？へっ、いいか！頭からっぽの方が夢詰め込めんだぞ！夢とつなげやのよ。とりあえず、その二人を議論に加えないまま、裁判を進めるわけにもいかないから。 事件の流れをまとめるついでに第一発見者のひなた君に説明をお願いしましょうか。じゃあ絶望病のせいで俺たちが病院組とモーテル組に分かれたところからだ。医院院長和汽車旅館主。病院組は病気になった駒枝と美桜だと尾張の他に積木と九頭竜と俺を合わせた6人だった。残りの5人、私と田中さんと相田さん、 それと七海さんと西園寺さんがモーテル組ですね。病院組っつってもあそこに泊まるのは禁止だったから、俺と日向はホテルに帰って寝てたんだ。事件が起きた日もそうだった。俺はコテージで寝てたところを積み木に叩き起こされて、狛枝の病状が回復したことを聞いたんだ。すぐに2人で病院に向かって、そこで狛枝の回復を確認した後は 不眠服だった積み木を休憩室で休ませて、俺は病院のロビーで待機してることにしたんだ。その時だった。まだ約束の時間前なのに、監視カメラが受信してることに気づいたんだ。受信スイッチを押してモニターを確認してみると、そこに映ったのは消息旁边就是。天哪、真的假的。サブクロをかぶった患者服姿の人物が 自分から脚立を登っていく姿だった。すごい、ドキドキする話だね。で、日向君はどうしたの？もちろん止めようとしたに決まってるだろ。急いで病院を飛び出して通信先のカメラが設置されているライブハウスに走った。でも、間に合わなかったんだ。在楼上、楼上只有一个人。駆けつけたライブハウスでは、すでに麻袋をかぶった人物が首を吊ってたんだ。 すぐに他のみんなに知らせようと思って、俺はモーテルに向かった。どうしてモーテルの？ライブハウスから近かったからだよ。それに病院と違って動ける人間が多いからだと思ったんだけど、そこで俺についてきてくれたのは七海だけだったな。けどその直後に積木さんや九頭竜君と合流できて、ちょっと安心したのを覚えてるよ。安心してんの。 俺らは俺らで、いなくなったミオダを探してたんだ。私はちょっとだけ休憩した後、病気の皆さんの様子を見たんですけど。你休息一下就开始实施生命的同学真的吗？我在二楼找到东西了。ミオダさんがいなくなったことに気づいて、それで慌ててビューインを飛び出して。我知道为什么那个啊那个阶梯会有沾到血，因为 西元寺的血溅到了那个阶梯上面，然后他很紧张，然后赶快擦。我猜啦。そうしたら偶然にも九頭竜さんと会えたので、手伝ってもらえないかと、いろんな形で。誤解されるような言い方はやめろ。その二人から、ミオダがいなくなったって聞いた俺は、あの麻袋の人物がそうなんじゃないかと思って、すぐにみんなを連れてライブハウスに戻ったんだ。 けど、ライブハウスの扉が開かなくなってやがった。仕方ねえから4人でぶち破ったんだ。ちょっと分かんない。ミオダの死体だけじゃねえ。西園寺の死体まであったんだ。しかも柱に張り付けられた状態でだぞ。死体発見アナウンスが鳴ったのはその時だ。しかも2回連続だったな。とりあえず
首吊つっていた死体を下ろしてあげようって話になったんですよね。哦，原本西元氏早就死了，西元氏早就死了。然后刚好提到个重点，就是他被胶带绑起来，所以他的血不会喷出来，为了要掩饰他早就死的这个重点。然后把房间调热是为了让大家不知道他是什么时候死的，不知道什么时候死的，就其实早就可以发现，维吹早就被吊在上面，然后西元氏早就死在仓库里了。然后我们进去的时候马上看到维吹吊在上面，然后很紧张就跑走了。然后凶手这个时候再找时间把西元氏拿出来，从仓库里面拿出来绑起来，然后把就是东西演示成很像是会议厅拍摄的样子。然后那个时候来的时候，路上再把会议厅里面的那些通讯系统全部带过来表演厅。有没有？谢谢大家，不谢了，不谢了。根本就是 God of the Archon。麻袋を外してみたら、やっぱりそれはミオダだったんだ。それが今回の事件の流れだね。ありがとう。ありがとう。よくわかったよ。まあ、今回の事件で何が問題かははっきりしてるぜ。ヒナタがライブハウスから離れている間に誰が全部。今の話ってどこまで信用？刚才那番话可信度有多高？好啊，小白狗，再来啊！ごめん、小白狗。聞くとさ、今の話って明らかに怪しいんだよね。だって首吊りの映像を見たのも日向くんだけで、ミオダさんの死体を最初に発見した時もそうなんでしょ？一枚目还是被吊在上面。いくらでも嘘をつけるわね。嘘って。なんで俺が嘘をつかなくちゃならないんだよ。当然自分にとって不都合な真実から僕らの目をそらすためだよ。俺を疑ってるのか。怀疑我吗？そうじゃないなら証明してほしいな。ほら、証明してみせてよ。え、打架？君が犯人じゃない。我可以拿那个名刀砍他吗？泽田说的没错，这家伙只会搅局。日向君の証言は明らかに怪しいよ。日向さんの証言が嘘だとすると、日向さんが自分で首を吊ったというのは、もちろん嘘ってことになるね。你是骗人的。その可能性は否定できねえかもな。だって目撃者は日向だけだもんな。只有日向。なぜ日向さんが嘘をつくんですか？もちろん彼が犯人だからだ。我是凶手。日向さんが二人を殺したの？それらの死体を映画に見立てたのも弄得跟电影一样。哦，不好意思，错了，我没有先看过电影哦。那个。日向君の証言は明らかに怪しいよ。这个小白狗闭嘴啊！臭一奴。その可能だって目撃。臭一奴。もちろん彼が。日向君は二人。それらの死体を映画に見立てたのも。臭一奴。それは違うぞ。違うぞ。俺は犯人なんかじゃない。だって来るわけないよね。根本办不到。分かってるって。啥意？は？は？日向君は事件前にあの映画を見ていなかった。それ、あの招待券は一人につき一枚しか配られないものだし、使った日時もスタンプで刻印されてしまう。間違いないよね。花150万的男人哦。はい、何も間違いありません。つまり事件前に映画を見てなかった彼にその映画に見立てた殺人を実行できるわけがないんだよ。それとも彼に映画の内容を話した人がいる？いるわけないよね。ちょっと待てよ。そもそもおめえが言い出しっぺじゃねえか。お前だ。お前だ。どういうつもりだ。いや、今回は君の目撃証言が前提になるみたいだから、まずはその地盤を固めておこうかと思ってさ。ウォーミングアップを兼ねてね。満場な。何がウォーミングアップだ。怒らないでよ。遊びじゃないからこそウォーミングアップが必要だと思っただけなんだ。無駄な時間を使っちゃったね。時間が浪費了。まあそんなことじゃないかと思ったけどさ。では日向さんの証言は信用できるということで議論を進めましょうか。つうことはミオダが自分で脚立を登ったのも間違いねえんだな。マジケナの確かだよ。
はい。なら決まりだ。ミオダは自殺だったんだ。ミオダが自殺なら誰が西園寺を殺したんだ。是谁杀了西元寺。自殺とは別の殺人が偶然にも同じ場所で。つうかさっきから言ってんだろ。今回の事件で何が問題なのかははっきりしてるってよ。問題非常的明显。犯人は日向がライブハウスから離れてる間に西園寺を殺してるんだぞ。だったらそれが可能だったやつをはっきりさせればいいだけじゃねえか。では日向に問おう。貴様がライブハウスから離れていた時間はどの程度だ。多分10分もかからなかったと思う。10分で西園寺を殺して貼り付けにしたってのか。いくらなんでも無理じゃね。だから犯人はその時間稼ぎのためにあのライブハウスを密室にしたんだろ。密室ってなんだ。犯人はライブハウスの扉を内側から封鎖して俺らがすぐに入ってこられねえようにしてたんだよ。ですがライブハウスの出入り口ってあのドアだけでしたよね。それを内側から封鎖してしまったら犯人も出られなくなってしまいますよ。ああその通りだ。我知道了，我知道门是怎么关的了。那个软软的东西原本是硬块，然后他把它跟那些木棒，他把他的木棒跟那些东西先放在门边，然后因为里面很热，所以它融化，然后就粘起来，然后木棒就刚好卡在那个门把上，对不对？所以，俺らがライブハウスの扉をぶち破った時、所以凶手就可以出来。となれば、その時のアリバイがねえやつが怪しいってことになるはずだが。それはソニアとそうだ。ソニアと。私もですか。なんだよそれ。なんで俺らなんだよ。他の連中は全員アリバイがあるんだよ。俺とナナミとツミキは西海の口訣そのライブハウスの扉を破ってるし、田中はその直前にモーテルで日向と会ってたはずだ。それに病院にいた尾張と狛江田に犯行が不可能となれば、どっちかとしか考えらんねえだろ。アリバイがない人ならもう一人いるよね。ほら二代君だよ。わしもかなんであんたが冗談ですよね。やめてください。悪い冗談はよしこちゃんですよ。とにかく犯人がライブハウスに隠れてた以上、その時のアリバイがねえやつらを疑うのは当然だ。なんて悪質な追い込み方だ。こいつが本職の技ってやつかよ。真的是这样吗？当然不是啊。那里很热，没有办法待上十分钟，没有了。IT 影像半透明硬块是锁门的。IT 厚纸碎片，厚纸碎片我还不知道什么。要看看。犯人はライブハウスの中にいたんだ。あの扉を内側から封鎖して。从内侧封锁那扇门。俺らが中に入れよう。不让我们到里面。犯行時間を稼ぐための行動。争取行凶时间吗？どうやって封鎖したのですか？あのドアに鍵はなかったはずです。应该没有锁才对。鍵なら扉の前に落ちてただろう。折れたドラムスティックのことか。断掉的鼓棒吗？あれを突っかい棒にすれば鍵になる。そうやって中に隠れた犯人が、犯人が俺らが集まるのに乗じてひょっこり出てきやがったんだ。在趁乱偷偷出现。まるで縁も駆けつけたように現れる。2時間サスペンスで見るパターンです。等一下，为什么门锁相关的？我应该有相关的，就是半透明硬块。あの扉を内側から封鎖して、俺らが中に入れねえようにしたんだ。有可能是犯行時間を稼ぐための行動。那不是。どうやって封鎖したの？あのドアに鍵は？鍵なら取り。折れたドラムスティックのことか。断掉的鼓棒。あれを突っかい棒にすれば鍵になる。そうやってな、俺らがひょっこりで、これで今か、二時間サスペンスで見るパターンです。没有了。看看最前面的吧。犯人はライブハウスの中にいたんだ。あの扉を内側から封鎖して。それは違うぞ。それは違うぞ。
待ってくれ、扉が外から封鎖された可能性だってあるはずだ。外からってどうやるんだよ。ライブハウスの扉にこびりついてた半透明の塊だ。半透明の塊？ボムか何かか？不是胶块，半透明的真正的东西就是口香糖，什么胶水之类的，反正就胶状啦，橡胶、粘胶、粘胶，对啦，不是口香糖，那就是那一类的东西啊。その半透明の塊の正体は接着剤だと？うん、私もそう思うよ。思うよ。口に入れた時に広がる。哦，工作室哦，对，他要讲工作室的味道啊。以上の観点から見ても、あれは接着剤だと断言できます。接着剤って食えるんだ。普通は食べられないと思いますよ。その接着剤がこびりついてたのは左右の扉が触れる部分だけだった。きっと閉じた扉の隙間から流し込むことでライブハウスの扉を外から塞いだんだろうな。そのせいで扉が接着する面に接着剤の塊が残った。でも接着剤でくっつけただけだと簡単にドアが破られちゃいますよ。別にいいんだよ。犯人の目的は扉が中から封じられたと誤認させることだけなんだし。有没有？五棒根本就没有放。なんだと？聪明、我真聪明。あのドラムスティックって辛さもすぎて不自然じゃなかった？故意把鼓棒折断丢在现场。偽装工作。そう考えた方がしっくりくるほど不自然だったよね。あのドラムスティックは犯人がわざとあそこに置いた。じゃあ。俺はまんまと犯人の罠にはまっちまってたのかよ。ソニアさんと俺に謝れ。ただし腹をかっさばくのはもう禁止だからな。不准再接触了。早く流せばいいですよ。もうノーサイドでいいんじゃないですか。すると犯人は日向が離れている10分程度の間に殺人だけではなく密室まで作っていたというのか。しかも殺した上に貼り付けまでやったんだろう。早技にも程があんだろ。快到ドラムの私には考えられないスピードです。日向君がライブハウスから離れてる間にやるのが難しいなら、じゃあその前にやったのかもね。说得不错哦。之前就错了。けど日向が最初にライブハウスに行った時、そこにはミオダの死体しかなかったんだぞ。で、その後にみんなと一緒に行ってみたら、西園寺さんの死体が増えてたんだよね。でも、その時は死体が出てきただけで、実際に殺されたのはもっと前だったのかもしれないよ。はい。出てきただけ。もちろん死体が勝手に出てきたわけじゃない。凶手做的。それも犯人の仕業なんだ。はい。これがその証拠だよ。うん。その厚紙の切れ端は灯架上被烧掉的灯呢？烧掉的厚纸。そうなんだけどさ、就是そもそも仓库不是有一个卷纸的那个角被弄掉了吗？应该被烧掉的吧？影片的真相，离宫大线处置。壁纸啊！哎哎！よし、わかったぞ！よし、わかったぞ！その切れ端って倉庫にあった壁紙の一部なんじゃないか？壁纸中的一部分啊！谢谢大家。ライブハウスの倉庫にはその切れ端と同じ色の黒い壁紙があったはずだ。あの壁紙も端の方がちぎれてたよな。だとそうなんだよ。照明に引っかかってた切れ端とその壁紙のちぎれた部分を合わせてみるとね。ほら、見事に一致するんだ。なるほど。照明バトンに引っかかっていた紙の切れ端は元はその壁紙の一部だったのですね。で、それがどうしたんだ？サイオン寺の死体が現れたことと関係あんのかよ。そんなの僕なんかが答えるまでもなく。不需要回答。要じゃ我回答了。切れ端の正体を簡単に見破るほど優秀なみんなならきっとすぐに分かっちゃうはずだよ。
挂在天花板灯架上的纸片是仓库里壁纸的一部分。这件事情跟西元寺的尸体突然出现有关，回退回去应该可以弄清楚答案。我来试试看吧。怎么了？逻辑潜入，又要跑那个了。哎呀，溜滑梯啦，各位观众，这个游戏就是买一包，你就可以玩各式各样的游戏，像什么灵光乍现处置啊，拼字有没有玩过？有玩过吧？然后这个就是什么2D、3D 的这种溜滑游戏，溜滑梯游戏。如果你讲究速度感，还有解谜，配合解谜，西元寺尸体突然出现的理由是之前被藏起来的。谢谢大家。这个如果摔下去的话，就。我也不知道该怎么办。加速，游戏真好玩啊！25合1，买一片，跟你玩25个游戏。我以为这地方是什么东西，才去用脸去撞那个。问题来了没？来。Question two， 为了藏起尸体而使用的道具是壁纸。谢谢大家，这个如果错的话，我就这个跟龙哥一样要切腹啦，就刚刚才提到的。来，加速，速度，这个飞来飞去的。第三题，凶手是如何将壁纸藏起来尸体的？凶手是如何利用壁纸藏起尸体的？用整根柱子包住。隔出一面墙。左边。拜托不要，对吧？耶、yeah! ！推理は決まった。分かった。俺たちが見つけるまで、西園寺の死体はずっと隠されてたんだ。だが、隠していた死体を柱に貼り付けにするだけでも。むしろ最初から貼り付けにされてて、その柱ごと壁紙で隠したんじゃないか。连柱子一起。啊，犯人は柱の周りにあの壁紙を巻くことで、そこにもう一回り大きい柱を作ったんだよ。然后在最上面的被灯烧坏，不是吗？最初に俺がミオダの死体を見つけた時、西園寺の死体はすでにそこにあったんだ。啊，为了伪装跟左边的那个柱子一模一样啊。ただ一回り大きい柱に隠されてたせいで気づけなかっただけなんだ。まあ気づけなくても無理ないよね。ミオダさんの死体の方に目が行っちゃうのは当然だもん。その壁紙を吊るすのに天井の照明バトンを使ったのですか？はい。照明バトンは柱をぐるりと取り囲む構造だったし。じゃあ壁紙にステッパーがいっぱい貼られていたのはあの柱と似せるためだったんですね。为什么要烧东西？因为不是有一块黑黑的吗？原来根本就没有烧哦。烦哦！为什么那么坚持要烧啊？我就是要烧！不小心撕破的，不能乖乖吃掉，它是烧破的。的切れ端が残っちゃったんだね。してたら日向君が戻ってきちゃうからね。けど柱ごと隠すなんて大胆っていうか。何でもっていうか。他没有黑掉。犯行の難易度がぐんと下がるよね。日向君がいない間にやるべきことが少なくなるからね。壁紙を剥がして倉庫に放り投げて。私家壁纸丢仓库。そこに密室トリックを含めても大した手間じゃないよ。だったら実際に西園寺が殺されたのはいつだったんだ？そうだね。それを明らかにするためにもそろそろ。例の見立て殺人について。罗尼杀人的秘密。罗尼杀人。見立て殺人って何ですか？
嘘だろ、見てないの。あの名作モノミの魔法使いにほい、出演させないでください。うるさいな、主食がマリモの気取れないよ。マリモを配当するだけ。やっぱりあの見立てって意図的なんですよね。共通点が多すぎますもんね。ミオダが首を吊って死んでたのは映画で最初に死んだカカシと同じだ。それに西園寺が貼り付けにされて死んでたのも2番目に死んだライオンと同じだったな。ライオンだ。どちらも映画の筋書きをなぞったような犯行だ。被拆解的铁桥屋の木こりは残っていたがな。铁桥屋けど犯人はなんでそんな面倒なことをしたのか。犯人が見立て殺人をした理由なんて今となっては大して難しい謎じゃないはずだよ。模拟的原因，为了要，因为喜欢电影，为了长凶器，为了要误会杀害的顺序。そうだ。犯人が二人の死体を映画に見立てたのは殺害順序の誤認をさせるためだったはずだ。じゃあ実際に西園寺が殺されたのはミオダよりも前ってことか。そう考えるのが妥当だな。うん、妥当だね。ミオダさんの死体の状況も。あいつの死体の状況が妥当。泣いて頼まれては仕方ない。ミオダの死体の状況とやらを聞いてやろうか。泣いてないけど。後で好きなだけむせび泣かせてやる。俺様の気が変わらんうちにさっさと話せ。なんつ上から目線だよ。そっか、教えてほしいんだね。私の言葉の意味がわからないから教えてほしいんだね。はい。さらに上から目線だと。ほら、ミオダさんって首をつって死んでたでしょ、うん、つまり彼女の足が地面についてたのは彼女がまだ生きてた時ってことになるよね。それがどうした。今ね、西園寺さんが殺された時ミオダさんはまだ立ってたみたいなんだよね。什么意思？被杀的时候林田好像。だから西園寺さんはミオダさんよりも前に殺されたってことになるんだよ。軽いな。貴様の言葉はシルフの羽のように軽いぞ。軽い。相手が悪かったな。その程度で俺様を惑わそうなどと。ああ、めんどくせえモードに入っちまった。大体西園寺が殺された時ミオダの足はまだ地面についていたというが、千里眼ごときも使えぬ下等生物になぜそんなことがわかる。なぜ。彼女は地面に足がついてないとできないことをしてたからだよ。貴様には痛々しい妄想癖があるようだ。あ、ようだ。おめえが言うか。傻眼。这个田中笑死我了。哎，我看到答案了，我看到答案了。这个一定是鞋底的血迹啊。三人さんが死んだ時、ミオダさんの足は地面についてた。その根拠を提示しろと言っている。证据来。あいつが歩いてる姿でも見か。地面に足がついて何かを踏んだ跡でもありましたか。はい。ほじゃ。それに賛成だ。賛成だ。ソニアの言う通り。ミオダ、それは血痕だ。あいつの足の裏に。これはミオダさんの血ではありませんよね。彼女には外傷がなかったですもんね。だったら西園寺の血ってことか。西園寺の傷って首の致命傷だけで、しかもほとんど即死だったんだよな。そんな血を踏んでいたということは、西園寺が致命傷を受けた時ミオダはまだ地面に立っていたってことだ。つまり西園寺が殺された時点ではミオダはまだ生きてたんだよ。邪眼の力をなめるな。どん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 。あ、その程度か。お里が知れるぞ。日向を始めよう。何か反論が。何か反論があるってこと。反論がいいのか。俺様が本気を出せば世界は滅亡するやもしれんぞ。怯えて声も出せんか。我が断罪の時はここからだ。来吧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 。开始反驳那个变。上吊的绳索。海梯。蜡烛亮。上吊的绳索。这里反正要是。海梯海梯有血迹。ミオダの足の裏の血痕が西園寺のものだと。はあ、ありえんな。あの現場をよく思い出してみろ。
床に結構現場に残った血を踏めるはずがない。今、ジャスト一個いい悪夢は見れたか。我刚才把那个砍掉了。ミオダの足の裏の血痕が太快了。太快了。ありえんな。あの現場をよく思い出してみろ。床に血痕はなかったんだよ。地上没有。不对不对不对，地上没有血迹。しまった。しまった。ミオダの足の裏の血痕が西園寺のものだ。地上有血迹啦。ありえんな。あの現場をよく思い出してみろ。床に血痕はなかった。有啦，地上有血迹啦。切らせてもらう。刚没有注意看，砍太快了。そうじゃない。床に血痕がなかったのは、後で犯人が拭き取ったせいなんだ。ふざけたことを抜かすのか。そんな根拠などどこにも。あったんだよ。我有证据。よく見ると、うっすらとだけど、ステージ上に血痕を拭いたような跡が残ってた。犯人は西園寺さんの死体を隠すときに。その前に宮田さんが踏んじゃってて、犯人もそれに気づかなかったんだよね。在擦之前就踩到了。その床の血を拭いたのも殺害順序の誤認のためなんだよな。いくら西園寺の死体を隠したところで、あいつの血痕が残ってたらまずいもんな。まずいな。その時に表に出てる宮田の死体には血が出そうな外傷なんてねえからな。血都是西園寺的。西園寺さんの死体をガムテープに乱拭いたのも。狂喷乱喷。止めるためだったんじゃないかな。まあ本来は心臓が停止すると出血しなくなるので、あそこまでする必要はないと思うんですけどね。積木さん以外には馴染み深い知識ではないので、おそらく犯人も知らなかったのでしょう。もしかしてライブハウスの暖房が効いてたのも積木の検視をごまかすためか。そうなんです。あの暖房のせいで死亡時刻が分からなくなっちゃったんです。死亡時刻がモノクマファイルに記載されてなかったのも確実な証拠を俺たちから隠すためと考えれば。うん、これだけの根拠が揃えばもう異論を挟む人はいないよね。じゃあ決まり。西園寺さんは宮田さんより前に殺されたんだよ。どうやらここは一旦引いた方が賢明のようだ。天童、撤退了天童。いいだろう。善だの悪だのに関係なく、貫き通した信念には偽りなどないのだからな。黙って引き下がれねえのかって。それでは議論を再開させましょうか。あ、ちょっと待って。ちょっと待って。その前にモノクマに確認しておきたいことがあるんだ。はい。またかよ。前もそんなことなかったか。ねえ、被害者が自殺だった場合って僕らどうすればいいのかな。自殺？同じだよ。いつもと同じように犯人に投票してくれればいいだけ。考え方としては自殺も立派な殺人なのです。自分という大切な存在を殺してしまったわけだからね。残念ながらプロへのお仕置きはなくなっちゃうけど、まあその時は物見をお仕置きすればいいだけ。一番黑白美就行了。なんで私の。あの小前田さん、被害者が自殺だった場合。いや、西園寺さんはともかく、三浦田さんは本当に殺されたのかな。例えば三浦田さんが西園寺さんを殺した後で自責の念に駆られて自殺したのかもしれないでしょ。ありえねえだろ。だったら最初から殺してねえって。開始就不会杀人。彼女絶望病にかかってたんだよ。何があっても不思議じゃないと思うんだけどな。でも三浦田さんが犯人だとすると殺害順序の誤認トリックができなくなるよね。误认杀害顺序的轨迹。日向君に首吊り死体を目撃させた後で西園寺さんの死体を出現させたってことは、犯人はその時点ではまだ生きてないといけないはずだもん。じゃあ生きてたんだよ。最初に日向君が発見した時の宮田さんはただ死んだふりをしてただけで。搞不好只是装死。日向君がいなくなったのを見計らった後、再び動き出して偽装工作を行ったのか。然后进行完伪装工作之后，觉得太残酷了啊！不行了，这样太恐怖了，然后自己跳上去自杀。首を吊ってたんだぞ。死んだふりもクソもねえだろ。それに死んだふりをするならわざわざ首吊りなんて選ばない。装死病。
無防備に吊るされた体を触られたら、それだけで計画が台無しになっちゃうじゃん。そっか。ダイエット。あの二人は間違いなく誰かに殺されたんだね。よかった。それで心置きなく犯人探しができるよ。なんだそりゃ。なんだそりゃ。あ、だけど一つだけ疑問が残るな。はい、静岡。三浦さんが自殺じゃないとしたら、日向くんが見た映像って何だったのかな。なんだ。日向くんが見た映像だと、三浦さんって自分から脚立を登ってたんでしょ。はい。じゃああれも誰かにやらされてたって。不是那个人，不是他。やらされてたというのは、まさか催眠術などを使って。催眠術。那个人不是他。僕にはわからないの。自信満々に言ってんじゃねえよ。あの方法はさておき、兄が何かをしたのは間違いだったら。それが可能だった人を割り出すのも一つアリバイですね。アリバイから崩していく作戦ですね。日向さんが映像を目撃しているわけですから、犯行時刻もはっきりしていますしね。あ、その前に確認なんだけどさ、あの監視カメラって録画機能とかついてないよね。安物の監視カメラだぞ。録画機能なんて立派なもんがついてるわけねえだろ。じゃあ日向さんが見たのは間違いなくリアルタイムの映像なんですね。はい、日向がその映像を見た時間帯は、俺が病院であの映像を見たのは朝のモノクマアナウンスの直前だったな。実際ライブハウスで死体を見つけたのがモノクマアナウンスの少し後だったんだ。三浦さんが首を吊ったのはモノクマアナウンスの直前で、一方の西園寺さんは三浦さんよりも前に殺されたことがすでに明らかになっているわけだから、つまり朝のアナウンスとそれ以前が二人を殺害した犯行時刻になるわけだね。はい。その付近のアリバイがない人を見つければいいんですよね。ではここに命じます。アリバイから崩していく作戦開始します。不在場证明突破僵局作戦。病気だった僕とオワリさんが一応いたよ。で、他の連中はどうなんだ。朝のアナウンスより前なんてまだモーテルの部屋で寝てたっつーの。モーテルにいたみんながそうだと思うよ。モーテル組は揃ってあり。そっちはどうなんだ。俺はちゃんと自分のコテージにいたぞ。それではアリバイにはならん。病気で寝込んでいたお二人以外に全員にアリバイがないとなると、アリバイから崩していく作戦は失敗です。看一下那个监视摄影组，我要看这个日向在医院看到的影像，他要让他自己爬上矮墙准备上吊。电影招待券不是。还有什么索尼亚的证词？是龙哥的证词吗？我的子弹有什么？病気だった僕と終わりそうな証言。最後，OK， 等一下，等一下。龙最后说了什么？在行动前一直都跟日向一起行动，之后去探望病房面，发现林杰不见了。然后龙哥说了什么？在医院遇到醉木之后，两人分头去找，因为找电影间也没有遇到人。似乎很短。还有什么？我念错了。好，这是那个无关。对醉木说的是早上广播前。一直都跟日向行动。我先看一次，再看一下吧。朝のアナウンスより前なんて、まだモーテルの部屋で寝てたっつーの。モーテルにいたみんながそうだと思うよ。所有人都一样。
モーテル組は揃ってアリバイなしか。都没有不在场证明。そっちはどうなんだよ。そっちはどうだよ。俺はちゃんと自分のコテージにいたぞ。それではアリ。病気で寝込ん全員にアリバイがない。所有人都没有不在场证明。アリバイから崩していく作戦は失敗です。我知道了，我知道，我知道。机言呐，机言呐，机言呐。我们认为一连串事件发生的时间就是早上广播时和广播前。这段时间没有不在场证明的人。病気だった僕とオワリさんは除外だよね。で、他の連中はどうなんだ？朝のアナウンスより前なんて、まだモーテルの部屋で寝てたっつうの。モーテルにいたみんながそうだと思うよ。モーテル組は揃ってアリバイね。そっちはどうなんだ？俺はちゃんと自分のコテージにいたぞ。それではアリバイにはならん。病気で寝込んでいた全員にアリバイがないとなると、アリバイから崩していく作戦は失敗です。不是耶。病気だった僕とオワリさんは除外だよね。で、他の連中はどうなんだ？朝のアナウンスより前なんて、まだも。再看一次，再看一次。我觉得是醉木或者是龙哥的。龙哥说他在医院遇到醉木后，他是一个人去的，然后醉木是跟我一起行动，然后探望病人之后离开医院，就看到九龙哥。所以他有不在场证明。モーテル組、そっちはど。俺はちゃんと。それでは。病気で寝込んでいたお全員にアリバイ。それは違うぞ。待ってくれ。待ってくれ。アリバイがないのは全員じゃないんだ。実は俺と積木にはアリバイがあるんだよ。うん？お二人にアリバイが？例の首吊り映像を見る直前まで、俺と積木はしばらくずっと一緒だったんだ。朝だって一緒に起きたんですよ。早上一起起床。おい、どんなシチュエーションだ。うっかり日向さんの上に乗ったまま寝ちゃいました。ごちそうさま。真有口福啊。そうじゃない。小前田の病状が回復したのを教えに来てくれただけだ。そのまま二人で病院に向かったので。アナウンスが聞こえる直前まで一緒だったんです。わかったよ、わかったよ。おめえらにはアリバイがあるってことでいいよ。とすると犯人はそれ以外の誰かってことか。そう考えた方がいいだろうね。そもそも犯人が殺害順序の5人をやったのだって、その実際の犯行時刻を隠すためだし。朝のアナウンスとそれ以前のアリバイが重要なのは。むむ、アリバイから崩していく作戦のせいで逆に追い詰められてしまったような。でもさ、あの見立て殺人の意味って本当にそれだけだったのか。殺害順序を5人させることで犯行時刻をごまかし、誤会殺害顺序、模糊時間、隐藏自己的不在场证明。あの二人の死体を映画に見た。弄得跟电影很像、真的就只有这样吗？他にも目的があったっていうのか。别的目的。僕なんかの言葉で混乱させて申し訳ないけど、なんかそんな気がするんだよね。犯人の本当の目的は殺害順序の5人じゃなくて、もっと別のところにあったんじゃないか。现在还在凶手的陷阱里。哎，休庭。